はい。いやー、やっていきますか。久々に戻ってきましたよね、この人物の素体と呼ばれるところにね。で、前回ね、ちょっとだけ素体については触れたと思うんですけども、前回は、その、体のパーツありますよと、そして、まあ腕の長さとか、そういったものをちょこちょこ触れたとこぐらいで終わったということになります。で、これからは、スーパーとかけて、ちょっと、素体というものをね、いろいろ掘り下げていきたいなと思ってますんで、よろしくお願いします。はい。今日はね、まあ簡単な、一番簡単な立ちポーズですね。もう素体といえばこれということで、早速なんか書いていきます。もうね、パースの知識も皆さんついたということで、多少ね、やっていきますよと。よし。まずちょっと復習がてら行きましょうか。頭があります。でも正面なんて書かない。ちょっと斜めね。まずね、素体書くときに大事なポイントはですね、人物も厚みがあるというのがすごく大事ですね。はい。そうなんですよ。人間にはね、厚みがあるんですよ。厚みが。ということで、胸書いて、くびれの書いて、腰書いて、で、パンツライン。パンツラインってのは、いわゆるお尻ですね。で、お尻から足が生えると。お尻から足が生えると。で、はい。膝があって、この、なんちゃらがあって、すねがあって、ふくらはぎのとこあって、足があると。足が、こう、ありますと。どうしましょうかね。これは、じゃあ、ちょっと斜めでこう、引っ張っていきますか。はい。で、まあ、肩があって、腕があると。肩があって、腕があると。どうしましょうかね。じゃあ、こんな感じで、ちょっと腕をこう、腰に手を当てるような感じで、やりますか。まあ、こういうことですね。これ前回の復習ですね、ちょっとした。はい。まあ、顔があって、まあ、顔があって、首があって、胸、で、くびれのところ、腰、まあ、パンツライン、肩、お尻、太もも、膝、足、先、足、まあ、肩があって、腕、肘、前腕、手と。まあ、こういったことを前回もしましたね、ということですよ。で、一回ね、この素体を書いて、もうこの素体をね、とにかく書きまくると、もう自由自在に書けるようになったら、もう完璧。完璧なんですよ。ですが、まあ、せっかくなんで、これをちょっと丁寧に書き起こしていってみましょうか。はい。ここまでセットでやりましょうか。素体の時に。ついでにですね。ちょっと拡大します。はい。では、顔はいいとして、顔はね、別枠なんで。首があります。で、断面大事なんで、常にこの断面を捉えるように。断面の話はね、パースの時に少し出てきたと思うんですけど、そう、そこでスパッと切ったらね、ハムをスパッと切った時にどういう見え方しますかと。例えば首って適当にこんな丸を描いてもダメだという話。まあ、この場合だとこうですね。例えば、首がこう猫背みたいな感じになっている時は前にうにゅっと出てくるんですね。そういう時は断面がちょっとこう丸っぽくなりますと。で、この断面ちゃんと描いて、特にこう根元の部分ね、根元の部分のこの奥側からこう、背中の部分が出てくるんで、ここね、ここよく間違えます。よくあるあるポイント、その位置。これ。特にですね、上から見た俯瞰ね。俯瞰でこう顔を描いたりするときなんですけど、こういう感じで。俯瞰の顔があって、もう汚い。で、首が生えますと。ありますよね、よく。で、適当に、雰囲気でこの辺からこう、生やす人がいるんですよ、背中を。この距離なんだねという話なんですよ。これなんだよこれと。むちゃくちゃその背中の筋肉が発達してるマッチョ面だったら、まあちょっとここ分厚くなるかなっていうのはあるんですけど、皆さんよく考えてくださいよ。だって、横から見た絵を描いてくださいと言われたらですよ。横から見た絵を描いてくださいと言われたら、ね。あ、ちょっともう入んない。よいしょ、よいしょ。こうで、首があってですよ。首からそのまま背中来ません？こうやって。で、鎖骨があって、腕があって。こうなりません？だって。
ここ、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 段差ないやん。ここ段差ないっすよね。ここ、こう来て、こう来て、こう書く人いないですよね、ここ。ですよね。とすると、なんだね、ここってなるんですよ。なんだね、これ。もういい加減うざいか。ということで、はい。何が言いたいかというとですね、話戻ると、あ、しょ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 。ということで、断面の奥側から背中がこう入っていくので、猫背の場合ね。ここの断面の取り扱い方、まず大事。はい、大事。ということで、今回はただ猫背じゃない。猫背はね、いつかします。猫背の各ポイントっていうのは。はい、ということで、ちょんと、断面。で、普通の立ち絵の場合は、まあ、断面もそんなにね、円にならないんで、こういう。まあ、そのまま描けばいいかなと。次。鎖骨はどこにつきますかっていうと、この首をね、支えるのが鎖骨なんで、こうです。よくあるのが、なんか、適当に下の方からこうつける人、います。これ間違いです。鎖骨が下の方につくと、そこまで首があるという判断になってしまうので、ものすごく首が長い。そして、さっきの話にするとね、長くてここがこう、円になってるんで、ものすごいまたこの状態が起きてしまうと。いうことになります。ということで、そういう一個一個骨格をね、意識して描けるかどうか、大事なんですよね。そのために素体があるんですよ。で、立ち絵の時はね、割と手癖でなんとかなるんですけど、その俯瞰であったり、煽りであったり、難しいポーズになった時にね、もうよく崩れちゃうということなんで、やっぱ基本をね、押さえながら描いてほしいなと。で、こうですね。僧帽筋みたいなとこがあって、中心線があってですね。で、まあ、顔の大きさに対して、顔1個分ぐらい。どうしようかな。まあ、こう、顔があったとして、1個分ぐらいのところに胸があると。胸がある。ですね。で、鎖骨があって、肩がありますね。鎖骨があって、肩。なります。そして、胸がこう、あって、くびれがあります。で、胸まで骨がこう出っ張ってて、まあ、くびれに行くにつれて、くびれが細い、とにかく。まあ、それはもう定番。くびれが細いということになります。そして、体にも側面っていうのがございますと。はい。で、側面から腕が生えます。で、ここポイント。胸とか書くときにね、胸とか腕とか、この側面の意識がものすごく大事なんですね。はい。どういうことかというと、胸は、正面につきます。女性キャラでいくか。たまに見かけるのが胸を適当に丸くこう書くパターンね。いや、この胸どこに行ってんのと。まあ確かにむちゃくちゃ大きい爆乳以上だったらば、こう、こぼれることはあるんですが、どういうことかというと、ちゃんと胸には正面があって、正面部分に、丸くつく。で、正面に丸くつく。これね、角度がね、変わるとね、この感覚すごく大事になるんですよ。一番間違えるのは、もっと横を向いたバージョンの時の体ね。例えば、どうしましょうかね。体が横があって、結構横向いてますよ、みたいな時。どうしよう。例えばこんな感じで、ね、こうあって、くびれがあって、腰があって、こんぐらいでしょうか。腰があってとかいうときにですね。はい。こういう角度の体があったとします。そのときにね、胸はどうなるかというと、やっぱり首があって、中心線があって、一緒一緒、もうね、慣れたら全部一緒なんですね。中心線があって、鎖骨があって、胸があって、胸出っ張って、こうですね。で、くびれがあって、で、これ、まあ、体の側面部分があって、こう。で、へそはくびれの位置ですね。これは前回やったと思います。確かね。ちゃんとは覚えてないけど。で、まあ、こうなるわけじゃないですか。はい。で、お尻があって、こう。お尻があって、こう。なんですが、とすると、胸がですね、こう、
奥の胸はこう来て中心線に向かってこう丸くつきます。そして奥の、あ、で、奥じゃない、手前の胸はちゃんと正面ぐらいにつく。だからこうなるんですよね。こっからこうつく。わかりますかね。ではこうなるか。こうなんですよ。で、ここトップが来ると。はい。で、背中があって、背中ちょっとごつくなっちゃったか。こうなんですね。つき方として。場合によってはもうこうでもいいか。もっとこう、こうでもいいか。なんですよ。で、それに対して、鎖骨があって、肩があって、こう腕が生えていくということになります。これをね、よくあるのが、適当によ。適当にいつもと同じ手癖で、もう、丸書いて、なんか丸書いて、で、なんかよくわからんことになってると。その胸どこについてんのみたいな。で、ここ、事故ると。事故っちゃうみたいな。いろいろ事故っちゃうと。中心線とかね。ということが、まあ、あるんですよ、実際。消します。ということで、ちゃんと胸は正面から、生やすというか、正面につく。そして、腕は側面から出るというのを心がけましょう。という話で、ちょっと長くなってる。